吉野さん、今回はね、風向きのことをお話ししようかと思います。人生向かい風っていうのがありますよね。こう一生懸命進もうと思っても自分とは反対方向に風が吹いていて、その圧力でなかなか進めない。しまいには向かい風なんで砂ぼこりが上がってきて、もう視界も遮られちゃってね、本当に不自由するみたいな経験があります。いや、今人生向かい風だよってきつい思いしてる。それが10年前の私でした。麻雀店、やればやるほど体力が失われ、お金がなくなり、信用を失い、お客さんが減り、もう負のスパイラルですよね。せめて常連さんに手厚くしようと思うと新規が離れ、新規を大切にしようと思うと常連がブーブー言い、お客さんに精一杯尽くすと従業員の負担が重くなり、従業員のご機嫌を取れば営業時間を短くしたり、その他お客さんを受け入れるその入れ物がちっちゃくなってね、なんかね、俺がこんなにやってるのに誰も分かってくんねみたいな気持ちになったりね。それからね、それこそほら、社長がなかなか帰んないから僕らも帰らないじゃないですかみたいなね、お門違いな文句を垂れられるというね。でもこの向かい風の中、私が思ったのは、麻雀、店舗、こういったもの、接客、従業員教育、こういったものを一生懸命やるから向かい風なんだ、よし、くるっと反対側向こうかなと。そうすると今までの向かい風は追い風になるわけですよ。人を誰も雇わない、誰にも頼らない、店舗をやるんじゃなくて店舗を辞める、たった自分一人で検索という人間ではない、まあ人間が残した痕跡に頼ることによって、インターネットってものをもっと身近に、まさに麻雀店からインターネットのビジネス、アフィリエイト、かけ離れて、おおよそかけ離れてますよ。会社員なら多少パソコンやるでしょう。会社員なら多少違う業種にも目を向けるでしょう。でも麻雀店、毎日ローン、ポン、チー、世の中の仕事の方が全く目を向けませんよね。エンターテイメント、それもすごく限られた世界でやってるわけですから、社用産業中の社用産業、零細産業と言ってもいいですよね。そういった中で何の広がりもない麻雀店、一生懸命やればやるほど向かい風だから、くるっと全く別の方向を向いて、よし、アフィリエイトってやるとですね、これはだいぶ世界が広がりましたね。まあなんせね、最初の顧客がつかみやすかったっていうのは、実は同じようなタイプの人と私はお付き合いをしていたんです。それまで中小企業の経営者、経営が傾いてニッチもサッチもいかない、なんとかお客さんを集めたい、なんとかお金が欲しい、そういった人の中で私もくすぶっていたんですよね。でもネットビジネスです、これからはインターネット IT の時代ですっていうふうに、いきなり麻雀店の親父が言い出したもんだから、どういうことっていうふうにみんな集まってくるんですよね。そしてその人たちにアフィリエイト、自己アフィリエイトを教えました。すげえ、何これ、もっと教えてください、お金が集まりました。で、私が一番抜けたになったわけですよね。一番抜けたってなった実績が出すと、今度はその実績を聞きつけた人が口コミで別のフェーズの人が私に近づいてきた。私が発信源、中心地になったわけですよね。それが速稼塾の1年目でした。全く違うことをやった結果、全く違ったことがなかなかできなかった人が集まってきてくれて、まさに向かい風が追い風になったっていうね、そんなエピソードでしたけどもね、うん、まあ、あれから10年経ちまして、私もね、さまざまやることを渡り歩いてきて、アフィリエイト、 YouTube、 いわゆるサイト構築、 SEOPPC、 アフィリエイト、その他転売もありましたしね、あと YouTube 言いましたっけね、 YouTube もやりましたし、でマルチレベルマーケティングビジネスも結局ネットの力で大きく成長することができましたし、で今はそれぞれのビジネスから一線を画して、それを土台とした投資をいろいろとやってるわけですけども、はあ、10年でね、人間は全く違う人生を歩めるもんだなと思いました。この今の暮らしがある、その割に今までの生活があったんだなと思うと皮肉を感じますね。